財務大臣政務官、船橋利光君。この度、財務大臣政務官を拝命いたしました船橋利光でございます。元政務官とともに麻生大臣を補佐しつつ、職務に全力を尽くしてまいる所存でございます。越智委員長はじめ、委員の皆様のご指導、ご鞭撻をよろしくお願い申し上げます。財務大臣政務官。